いしょ。行きましょうか。いるのかねここ。川遠いな。水が干上がってたらウケるな。ここまで歩いてきて。歩くだけで疲れた。もう体力ねえんだからよ。ようやく見えてきた。でもそんなに水張ってない？もしかしてこれ。あいやー、そんなことあるよ。全然ねえよ。あれ時期的なもんなのかこれ。あれいいんじゃん、そこに釣ってる人。あれ向こう行けばよかった。こっち危ねえ。危ないな本当に。向こう行けばよかった。失敗した。びっくりした。ここら辺が限界か。あんま奥行くと抜けられなくなる。これもやべえな気がする。足場が弱くて。もうちょっとはないかな。根がかったか。も
これからどうしたらいいんだろう。ダメだね。僕行くんだ。別に分かれて使えばいいじゃん。ハサミとあれだけ持ってくる。あれことだな。やべ、届きつきた。ああ。ゴミつっても意味ねえじゃねえか。ふざけんな、ちょっと待て。あんた汚ねえ、これ。しかもあんだこれ。いやーもう最悪だ。ゴミつってくんなよ。もうひでえ。しかもガッチリ食い込んだこれ。嘘だろこれ。もうなんだこれ。あ、これペンチ使う。あ、どれか。